ホンダのビートのクラッチ中古もらってきました。外して持って帰る時にフルードが入ってなかったのでオーバーホールします。多分漏れてたと思います。
M10 のフレアナットと M12 のフレアナット用意して配管を作ります。マスター側が M12 でエンジン側が M10 ですね。エンジン側は盤上ボルトなんでフロントのブレーキホースを外してそれを使ってつけてます。踏み込んだ感じ特に違和感ないんで多分大丈夫じゃないかなと思います。